第2週第7回目の講座をこれから始めます。第7回目は小ロット化について説明していきます。これまで稼働が高いとき、つまりお客様が多いときとお客様が少ない低稼働時における作業の工夫の仕方について説明してまいりました。生産性という観点から考えたとき、高稼働時は生産性が高い一方で、どうしても労働投入量を低稼働時になっても低くすることができない現場の状況があれば、生産性が低稼働時ではどんどん下がっていってしまうことについてこれまで説明してまいりました。このことを回避するために第5回目の講座ではマルチプロセスという現場作業の方法について説明しました。これによって最終的にお客様が多いときには多い人数が、逆にお客様が少ないときにはより少ない労働投入によって現場の作業が実現できるようになり、高稼働時に比べ低稼働時が生産性が下がっていくということがより回避できるようになっていくことが分かっていただけたのではないかというふうに思います。一方、このマルチプロセスとは違う視点から私は小ロト化という作業方法についても現場導入を進めております。事前に全ての作業を行い、お客様が来た時にはすでに料理がセットされ、最終的に待つことなく料理を食べられる状態にしているっていうのがまとめて作業するっていうやり方であります。それに対してこれから説明しようと思うやり方はこまめに作業していくっていうことであります。この写真はある旅館における倉庫の写真であります。またこちらはリネン庫の写真であります。たくさんのものであふれかえっております。もちろん必要な材料であり、またもちろんいずれ使われていくものでありますけど、このようにまとめて物を仕入れ、そしてそれをどんどん使っていくというやり方に対して、これからよりこまめに作業をやっていくということについて説明していきたいというふうに思います。大ロット生産とはこのようにまとめて作業していくというやり方であります。小ロット生産とはよりこまめに作業していくというやり方で、6個単位でやってた作業を場合によっては3個単位、場合によっては1個単位で作業ロットを小さくしていくことが小ロット化であります。さらにこれまで個別に行われた作業を並行作業することによって、結果として作業が完了するのがより流れ的になり、小ロットで結果としてサービスが提供できるというやり方もあるわけであり、これも一つの小ロット化の作業方法であると言えるわけであります。まとめて作業する方法はこの第2週第1回目で指摘いたしました。品質が劣化する、お客様の要望にきめ細かく対応できないということが分かっていただけたのではないかというふうに思います。これに対してグランディア宝泉の食事処友禅では、お客様のスピードに合わせて料理の作業が行われております。これはまとめて作業してないという証でもあります。このように小ロットで作業することによって、お客様の食べるスピードに合わせることができるだけではなく、お客様の要望にもよりきめ細かく対応できるようになるわけであります。まずこちらの食器棚なんですけど、中に何が入っているのかというのが、通常ここガラス張りになっていないので分かりにくいということで、ここを切ってガラス張りにして、で、中が見えるように、何が中に入っているのかというのが開けなくても分かるようにしました。ここには放っておくとどんどん物が乗っかっていく状況があったんですね。で、それをさせないために一応コップは貼ってみたんですが、まあ、それでもやっぱり物が乗る場合があるので、今度はこれを上に貼ってみようかとか、まあ、さらに乗せないの上に物が乗らないような仕組みを今後考えています。まあ、従来の冷蔵庫だとこのように中が見えない状態で、開けるとごちゃ混ぜになってたんで、まあ、それだとどうしても在庫量も増えますし、必然的にロスの量も増えますので、こちらのようにガラス張りの冷蔵庫に変更しました。で、こちらの冷蔵庫も同様で、今までは中が見えないようなものになっていたんですが、
まあ、ガラス戸の冷蔵庫にすることによって開けなくてもどこに何があるのかっていうのが分かる。でさらに中には、ラベルを貼ったクリアボックスで整理すること、これによって、まあ、量が在庫量っていうのも減らすことができました。まずガラス張りになっていない状態だと中に何があるのかっていうのが分からない。でクリアボックスがないことによって、あるいはラベルがないことによって、不要なものまで入っている。でそれを忘れている。で食材のロスなんかも非常に多かったので、こうすることによってロスも、かなり抑えることができるようになりました。で冷蔵庫に関しても、まあ、近くに寄らなくても遠くからでも分かるような、この冷蔵庫、例えば C っていう冷蔵庫には、内製品、こっちには加工品で、その中にはバイキング用の加工品が入っているだとかを一目で分かるようにしました。以前は、まあ、ここではなく別の場所に、調味料等のストック場所っていうのがあったんですが、まあ、Excel の方で、まあ、必要量、客数を打ち込むことでそれぞれの必要量、食材に関しても調味料に関してもが出るように、数式を入れたものがありまして、でそれで算出した必要最低限の数値、を、まあ、ここは調味料なんですけど、をここだけでストック、十分に足りる量が、配置されるようになりました。で発注に関してなんですが、例えばこういった調味料、先ほどの発注システムで出た、必要量を算出したものを最大と発注のタイミングっていうのを分けて書き出して、で例えばこれがなくなったら残り1本のタイミングで発注する、そしたらこの発注カードっていうのが出てきますので、発注っていう場所に入れて、で発注担当者はここから、発注パソコンの方で発注をするということなんですけど、この裏には発注のために必要な情報というのが入っています。でそこで発注が終わったらこちらの発注済みという方に入れて、発注していたものが納品されたらこのカードをここに戻すと、まあ、調理に関係していない人間でも発注ができるようになりました。この発注方法に切り替えたことによって、在庫が減ったということ、まあ、発注自体が楽になったという変化がありました。欠品もなくなりました、まあ、この作業台に関してはここにこういった仕切りがあるので、こう広く使うことができない。例えばこういう作業したものをこっちに持っていくっていうことがほんの少しですけど多少の障害になってしまうので作業効率が落ちる部分があるっていうのが一つの課題ですね。今はこの担当者が、各作業場の担当者が、仕込みの後に清掃するっていうことを徹底しているので、まあ、ここなんかは、ガス台のすぐ近くですけど床もいつも常にきれいにするように心がけているので、まあ、それによって、まあ、次汚れた時なんかはすぐに気づきますし、それによって、さらに清掃っていうのも、しやすく気づきやすい状況というのが今できています。ダイロットでまとめてやっておりますと、すでにやってしまった作業が最終的に在庫され、それがサービスとして提供されるわけでありますけど、もし作業が小ロットでお客様がサービスを受けながら作業が提供されていくことができれば、最終的にお客様の要望にも実際に対応できるようになっていくと、そうすることによってお客様の要求事項により適用したサービスが提供されることになり、結果としてお客様の要求事項をより高く満たすことができるようになることによって品質が上がるだけなく、お客様の満足も上げることができるということであります。つまりまとめて作業をするやり方におけるメリットもあるわけではありますけど、逆に作業をきめ細かく行うことによってお客様の一人一人の要求にきめ細かく対応できるというメリットがあるだけではなく、事前の準備作業もなくなり、逆にスタッフから見れば早くから準備するということが行う必要がなくなり、最終的に長時間労働も是正できるということにもなるわけであります。つまり
大ロットでまとめて準備していく作業方法が良いのか、それともきめ細かく作業を小ロットで行っていくことが良いのか、もちろん大ロットでまとめてやる問題もたくさんある一方で、小ロットで作業をするにもさまざまな現場の作業としては問題があるわけであります。従いまして、私が実際に現場作業の改革を行うときには、より小ロット化していこうというふうに申し上げております。もし現場で必要な材料を1ヶ月ごとにまとめて仕入れているのであれば、それを半月単位にできないのか、でそれが半月単位の仕入れが実現できるようになれば、今度1週間単位でできないのか、で1週間単位でできるようになれば、今度1週間に2回単位で仕入れというものができるようにならないのか、このように最低のロットでやるのではなく、今行っているロットのサイズの作業方法からちょっとずつそれを分割し、小ロット化していくやり方を現場では進めるようにしております。